これが大阪駅の大屋根です。前よくねこれが雨漏りをするんでみたいな話したんですけど、雨漏りではなくて、あまりにもこれが開口部が大きいので向こうから雨が吹き込んでくると、まあ、それで一部には今でも屋根がついています、まあ、そういう話なんですけれども、ずっとこれをね昔から雨漏りと紹介してきておりまして、で、ね、大林組の方から伺ったんですけど、あの雨漏りとそれから雨が吹き込むっていうその、まあ、設計上の、まあ、問題点っていうのではね、あのもうまるで全然違う話らしいんですね。だからあのちゃんと訂正しておこうと思います、まあ、これまでいっぱい雨漏りって言っちゃって申し訳なかったんですが、雨が吹き込む大阪駅の大屋根の下から今日は動画を撮っておりますが、今日はですねうちのスタッフと、大阪に来ておりまして、まあ、今度いろいろ撮影をしますんでね、その関係で2人がかり体制が必要なんですけども、それで、いつもだったらば中村さん家にも大阪行ったらね毎回泊めさせてもらっちゃってるんですが、今日はそうではなく大阪行き直結のホテルグランビア大阪に泊まる予定でございます。それもねかなりいいグランビアエリアみたいなやつがあるらしいんで、その中の、デラックスツインルームみたいなやつを紹介いたしますんでよろしくお願いします。あのなんかパンダクロショーがね環状線ホームを通過してるんですけど、こんなことあるんですか。あれどこ行くの。森の宮に入庫するんですか。特急が環状線ホームを通過するってことあるんですね。あ、知らなかった。へえ。もう改札は出ました。真下が大阪環状線のホームなんですが、こういう便利なところにあるわけですよ。こっち側だったんですね。あれどれだっけ。あれどっか書いてあったな。グランビア大阪って。ああ書いてある。これだ。カタカナも読めなくなっちゃったか。大丸デパートにいかにも入ってくみたいな感じなんですよ。ここにあるのか。不思議ですね。あ、なるほど。デパートの上がホテルなんだ。19階がフロントで、さらにもっと上があるんでしょう、きっと。で、今回は最上階の27階の特別室みたいなところなんですけども、大阪駅の裏ってこんなになってるんですねって感じ。航空会社のね、ラウンジの香りがするんですけど、へえ、やっぱ大きいビルの裏ってすごいですね。グランビアフロアって言うんだな、これだ。ルームキー、あ、違う、カードキーをかざしてください。かざさないと開かないようです。最近のホテルでありがちな、あのエレベーターもこれピッとタッチしないと自分の階に行けないやつなんで、部屋へ入るまでに30ロックになってんだな。すごいね。へえ、すごいね。どこが自分の部屋なんだろう。これ見ても書いてないわ。部屋へ向かう途中でこの壺コーナーがあるんです。特になんとかの壺とか書いてませんけど、壺なのかな。多分壺だろうな。入り口がありますからね。確かにちゃんと上から見てもいいでしょう。ほら、確かに壺ですわ。こっちには柳沢明さんらしいんですけども、のなんかこういうアートがあります。ちょっとごめんなさい、これしかわからない。7205号室らしいんですけど、扉がでかい。7201の扉めっちゃでかかったから、もしかして05も同じなの。これあれか、東京の地下鉄の将来の路線図の見本みたいな感じかな。あ、でもさっきほどでかい扉じゃないな。7201は多分なんか特別室みたいなやつだったんでしょうね。7205は、あ、これナンバーとかの景色が見えるやつか、もしかして。これは呼び鈴か、多分なんかそうじゃない。あ、どれだ、これか。これは朝になると新聞紙がここに差し込まれるやつだな。高級ホテルとかになるとね、新聞紙ありますから。あ、空調の音がする。お、なんかすごいぞ。えら、あ、すごいね。こんな執務室みたいなのがあるんだ。大統領の部屋じゃないですか。あの今回は相部屋なもんですから、こういう風なね、あのスリッパなどを使ってなるべく部屋を特に綺麗にするようにということを、まあ、心がけてるわけなんでございますけども、これもね、まあ高級ホテルにありがちなんですが、一晩しか使わないスリッパの割には妙にもちもちしてて、家に持ち帰ればまあ3週間ぐらい使えるんじゃないみたいな。あの多分何年もは使えないと思いますけど、それボロボロになっちゃうと思うんですけど、普通立派なスリッパでございます。で、ここがですね、最初のお風呂ですが、まあ、要は先にお風呂の映像だけ撮って、で、もう一人の人に先に風呂入ってもらうということなんですけども、あの便利なことにですね、これ2つあるわけですよ。まあコロナの時ですから、やっぱ帰ってきたらまず手を洗うということをするわけですけども、これ2箇所にある。もうだから一緒に手洗うと、これなかなか良かったですよ。便利でしたね。で、こっちとそれからこっちにうがい用のコップもそれぞれ用意されているわけでございます。まあ、全部これまたこうクリアな感じのこうオリジナルブランドみたいなやつと、これ持ち帰れるんだろうな。これ500円ぐらいしそうですね。持ち帰った方が得するんじゃない。ボディータオルがありますが、持ち帰るかどうかちょっと自信がないんで、とりあえず、おとなしくしておきますが、ドライヤーは持ち帰れませんよ。これはね、あ、これ開かないわ。
なんかいかにも開きそうな出題でしたけど、開きません。こっちも開かない。あ、でもこれ開きそうだな。これ開くんじゃないかな。開かないな。これ開かないのか。タオル掛けか。あ、これ開くんじゃないかと思って思いっきり引っ張ってポロとか取れたら大変なことになりますから。やっときますけども。例えばこちらが、まあお風呂でございますけど、大体ね、こういう感じの高そうなシャンプーがあって、このシャンプーが高そうか安そうかっていうのは、ね、ホテルの高級感を大きく左右するんじゃないかなと思うんですけど、それから、これもシャワー。左右になんか出っ張りがあるな。これ。これなんだ、これなんか動くんですけど。あ、このシャワーの固定するのをこれ上下に動かすためのやつでしょうね。あ、ほら、こうやって、これシャワーが動きます。これで自分の好きなところでこうやって、プシューってやればいいわけです。あとは、これは、危ない。これも危ないんですよ。これ高級ホテルに行くとね、上にこういう上から出てくるのがあるから、こっちから出てくるんだろうと思って、それやってると、うっかりですね、こういう感じになっちゃうからね。うわ、危ない。ギリギリだ。ギリギリでしたけど。ということはね、どっちにひねるかはね、これ十分注意しなければいけないパターンなんですね。これなんかこういう不思議な形じゃない。なんか多分、もう適当なこと言ったんですけど、人間工学みたいなのに基づいてリラックスできるような形にしてるんじゃないですか、わからないですよね。だからこれもなんかこういうやつだな。高いですね、これ。なんか大体なんか このぐらいの高さになりそうですけどね、普通座るとね、結構高めのやつだな。でも別にこれでいいかもしれない。なんか風呂って別にそんな低いところに座らなくてもいいんじゃないかって気が確かにしてきてます。はい、一旦出ます。それから、はい、こちら壺です。壺があるの。僕が頭おかしくなってね、ふわーっと言ったら結構するんじゃないですか。大変なことですよ。これ触っていいのかな。触っていいのか分かんないですけど、金属製なのか陶器製なのかって気になるんですけど、触らない方がいいですよね。まあ触っても怒られないかもしれないけど、ホテルから触っていいですとか聞いてないからね。それでやめてる。それからこちらトイレです。トイレもね、またなんか壁にこういう立派なのがしてあるわけですよ。その下にこれ、まあトイレはまあ普通なんですけど、ちょっとでも普通じゃないかもしれないから開けてみるか。トイレですね。高級なウォシュレットって感じだな。その私ウォシュレットって使わないからあまり高級さについては分かんないんですけど、ちょっと流してみていいですか。台の方で流しますね。水もったいないんですけど、すいません。やっぱこういう感じだな。あの高性能節水型大便トイレですね。大便です。そのもしかマシな言い方があったかもしれませんけど、はい、ガチャーンという、これでですね、あのトイレがあって、こっちに風呂があるんで、まあここに人が入ってる時は、特にこれはね、まあ、外国式なわけですけども、トイレと風呂はしっかり別に分かれてるんだけど、ここは全部クリアなので、誰かが風呂に入ってる時にこっちに来て、これ使ったりとか、トイレ行ったりとかすると、これ、あ、風呂入ってんすよ、どうもって言いながら、あ、すいませんって来て、こっち入ってことになるというわけでございますね。面白いこと。まあ、なんか外国のホテルって、トイレとか風呂がなんかスケスケになってるんですよね。まあ、ここ外国じゃなくて日本なんですけど、これも、なんかこれ持ちやすいですね。あとなんか、これなんだ、電話取ったらいきなり、はい、119番とかならないと思うんですけど、いや、待て。この電話、なんかどこへ繋がるのかちょっと書いてなかったから、不安だからちょっとやめとこう。非常の電話とかフロントに通じたら悪いですもんね。すごくちょっとそれは取ってきました。よし、とりあえずね、お風呂の紹介は終わり、次に部屋行きますからね。はい、そして改めてこの部屋の内装でございますけども、まあ、今回はツインルームということで、ちょっと広めのセミダブルベッドですかね。それが2つ並んでいるお部屋でございます。そして、まあ、これがさっき執務室みたいなこと言いましたけども、こういう立派な机があって、実際仕事で使うにはいいですよね。で、こっちが玄関で、こっちが風呂なわけですけども、これね、こういうことなんだと思うんです。この裏、特に何もないんで、これをこうすることで、扉を、こうですね、閉めることもできる。だいぶ静かになりますね。これだけでも、人が風呂に入ってる音とかも聞こえなくなるから、多分廊下の騒音とかからも随分またこれでね、逃れることができるでしょう。他に見るべきものといえばテレビは三菱のやつなんですね。三菱のやつ、ちょっと珍しいですね。まあ、あとはおなじみのこういうコーナーがありまして、私はコーヒーは飲まない。まあ、もしかしたらもう一人が飲むかもしれませんが、これもらってきましょうね。お水です。冷蔵庫に入れるわけですが、
冷蔵庫も多分有料のお酒かなんか入ってるでしょ、この感じなら。いてて、よし、こっち下から持つやつ。お、なんか入ってんな。これは、これタダなのかな、お金かかるのかな。タダじゃないだろうね、きっと。あ、これ書いてある。さすがにお水以外はお金かかるみたいですね。チョコレート324円なら、なんか他と比べると安いのかなって気がします。他にも空気清浄機、ズボンプレッサー、これがついてる。これズボン以外でも使えるのかな。これ自分のやつもやっていきたいですけどね。それからちょっと画面ブルブルになっちゃってるかもしれませんけど、アートがありますね。またこれも玉ねぎかじったような感じのやつだ。反対側にも同じのあるんですよ。そして一番注目するべきなのはやはり外の景色ですが、もうすでにこのカーテンを貫通して見えてきてますけど、いい景色ですね、これは。いや正直ね、大阪駅側の方がいいかなと思ったんですけど、よくよく考えたら大阪駅よりも北側にあんま何もありませんからね。大阪の北から南を見下ろすこの景色も素晴らしいわ。おー、今ちょうど目の前になんかでかいビルを建ててるみたいで、クレーンが夜でも頑張って何かやってるような感じの、それを見ることができます。まあ徹夜で建設してるのかな、そうは見えないですね今のところ。あれ、なんよく見てみれば、これは阪神電車のビルだなですね。今なんか増築してるのか、これは阪神だと思うんですよ、あっち阪急だから。はあ、そんなことをしてるのか。私のここから解説できる知識はですね結構少ないんですけども、これ目の前に立派な大通りありますが、向こうからこっちへ来てるんで、これは堺筋ですね。大阪は大きな立派な通りがあるんですけど、ただね、ちょっとこれはまあ私がタクシーとか乗るときに少し不便だなと思うのは、基本的にこういう大通りは一方通行で、堺筋は大阪の南から北へやってくる専用。そして御堂筋はこっからじゃ見えないのかな。多分どっかね、その辺からこっち方向に行く道があるはずなんですけど、それが御堂筋です。地下に、地営地下鉄の、今市営地下で大阪メトロの御堂筋線通っております。こっからいろんなものが見られるな。うわ、あそこは何だろうとかね、覗きたくなっちゃうんですけど、覗かれてあんまいい気もしないだろうから。でもあんま、まあ今覗いても大丈夫そうだろう。なんかレストランみたいな感じのがね、上から見下ろすことができますけれど、夜も終わったけれど、明かりだけつけとくってやつかな。あっちが天王寺。大阪阿倍野橋ですね。日本一のビル、近鉄のなんだ、阿倍野ハルカス。これ阿倍野ハルカスでしょ、多分そうだと思うんですよ。梅田は伊丹空港の飛行機が飛ぶ関係でビルの高さ制限がありまして、あんまり高いビルは建てられないわけです。多分向こうに行くほどだんだん高いビルが建てられるようになっていって、こっちに行くほど全体的にビルがなんか下がっていくみたいな、なんかそんな話を聞きましたよ。確かそうだったの。こっちの方が伊丹に近いですからね。アメリカのニューヨークみたいな景色ですね。いい感じだ。いや、眠くなってきました。もうここでベッドの上でね、足をこう広げて今ゴロゴロしてるところなわけですけども、今日もなんだかんだ朝の6時に起きて東京まで行って一往復して、まあ家で仕事したり、まあまあ忙しかったですね。家ででも寝たんだけどな。また眠くなってきちゃった。まあいいことです。夜になったら眠くなるってのは。明日もまた一日頑張ろうと思います。ここのホテルは朝ごはんがまた素晴らしいので、夜だけではなくて、その点にもご注目いただければと思います。あとなんかクッキーかなんかタダで食えるらしいですね。この上級フロアに泊まった人。27階が最上階ということで。はい、それでお風呂なんですけど、水が随分青いなと思ったら、これバスソルトがあるらしいんで、これを入れるとね、真っ青になったんですって。でもう一個あるんですよ。だからダブルで入れたらもっと青くなるんだろう。別に2個入れてもいいですよね。2種類のハーブの精油と天然の塩から開発された。僕がちっちゃい時、近所にあったイオン、まあ当時はサティだったんですけど、サティでなんかこういうね、いい香りのスモモをしてたんですよ。あ、いい匂い。入れてみましょうね。いいね。かき氷のブルーハワイみたいだ。
そんでお風呂に入ったわけですが、こうやって見ると自分の手がね、あまりにもこの手の甲から上のところが真っ黒になりすぎてて、ちょっとびっくりです。しかも、第一関節、第二関節か。第二関節より前はあんまり焼けてない。もうこのエリアだけがめちゃくちゃ黒くなってるっていうのがさらに。まあ、要するに、自転車でこうやってたので、そこにだけ日光を受け続けて、こんな状態になってしまったわけですが、これびっくりするな、ほんと。まあ、わかりますか？こういう状態なの。ちょっと気味が悪いですよね。反対の手も一応ありますんで、まあ、見ていただく。これ全然関係ないですけど。で、また、この、外側の方はあんまり焼けないんですね。不思議だけど。やっぱ日中上から日が当たるからこういう焼け方になるのかな。おはようございます。今回はね、ちゃんとツインベッドでしたが、前スタッフと、ね、一緒に丸の内ホテルに泊まった時、キングベッド1台で、一つのベッドで2人で寝るということになってしまったことがあったんですけど、ちゃんと訳しておりました。おはようございます。昨日よりもですね、はっきりとまた見えるようになりました。これ面白いんじゃないかと思うんですが、あそこでまた、飛び職の人頑張ってますよ。さっきあそこの柵の外に乗り越えたりとかもしてて、大変そうでしたけど、まあ、さすがにね、もう今時、昭和じゃないですから、安全ベルトなしでやったりとかしないでしょ。これも釣り上げてます。頑張れ。阪神デパート作ってんですね。これが未来の阪神デパートですよ。未来の阪神デパートの姿ですよって言いそうになったんですけど、こんなのは未来の阪神デパートの姿じゃダメだ。間違えちゃいました。今朝で左から太陽を差しておりますんで、こっちの方がよく見えるわけですが、今日もまあとにかく大阪はよく晴れてますね。何か言うことあるかな。これヒルトンプラザがここにあるんですけど、この高い棒は何でしょうね。これ秘密の麻薬製造工場みたいなやつかな。それからあとはですね、まあ大体見るものは見終わりましたかね。まああとは朝のサラリーマン、なんか深夜と早朝で人の出がなんかあんま変わんないですね。早朝じゃないですよ、もう朝の9時なんですけど、あんま思ったより人が歩いてないな。夜結構思ったより人がいっぱい歩いてたんですけど、これ不思議だ。まあ、ともかくこんな感じですね。JR の電車が走ってるのはあそこギリギリ見えます。あそこに反射してね、大阪駅の大屋根が見えますが、多分朝ごはん食べるときとか見られるんじゃないですか。朝食は9時半までに食べに来いと言われております。もう十分です。朝ごはんは美味しかったですよ。朝からこんなに食べちゃっていいのかなみたいな感じで、どっさり出てきました。まあ、どっさり食べましたけども。まあ、エビフライとか、それからなんかタイの、なんかポワレみたいなのあって、あれもまあ美味しい、ね、ポワレじゃないかな。ああいうの美味しかったですが、それよりもまあ美味しかったのはね、ポテトサラダとかですね、人参のなんか切った、伸ばしたやつとかですね。それからあとなんか、まあそういう、なんかあったでしょ、脇役みたいな。ああいう脇役的なやつ美味しかったです。ハムも美味しかったです。ハムってね、普通あんま美味しいとかまずいとかないんじゃないのと思うんですけど、今回のね、いただいたハムは美味しかったです。そういう節々まで美味しいのはね、良かったなと思いましてございます。ちなみにあと、オレンジジュースあるんですけど、あれもなんか普通のじゃん、なんかあそこで絞ったやつなんじゃないかなーみたいな感じのね、オレンジジュースだ。あとは、調理、料理をなんかこう持ってくる係の人がすごいいっぱいいて、大体なんか人員が足りなくてバタバタしてるじゃないですか。まあどうも大変なんだなみたいなことを思いながら朝ごはん食べたりするんですけど、係の人がめちゃくちゃたくさんいて、なんかもう乗客じゃなくて、宿泊客2人に対して1人ぐらいはいるんじゃないかみたいな感じでね、たくさんいましたので、サービスがかなり行き届いてたんじゃないかなと思います。それで、今気づいたんですけども、こちらですね。大阪城まで見えますよ、こっから。もうちょい左の部屋だと全部見えたのかもしれませんが。あとは、これなんですけど、料金なんですが、1泊2名でですね、46,018円朝食付きということでした。どうなんですか、これ、もっと安い時もあるのか、まあ、ホテルって日によって値段が結構違いますからね。なんですけど、まあ、1人2万3000円っていうと、まあ、確かに1人頭2万3000円だったら、この立地のこのクラスの部屋だったら、多分普通だと思うんですよ。朝食付きでこれだからね。だから結構、そんな別に、おかしな、不当に高い値段とかではないと思うんですが、まあ、それが GoTo キャンペーン適用ということで、1万6000円マイナスになりまして、29,900円、まあ、約3万ですね。それで、2人で、まあ、7000円分の GoTo トラベル地域共通クーポンがつきましたということでございます。まあ、これもまた今日使うとは思いますけどね。いろいろコンビニとかでも使われてるんで、まあ、全部使い切っちゃってもいいのかなと思うんですが、なるべく観光の関係にするところでね、使っていきたいというふうに思っております。どうもありがとうございました。
チェックアウトはね、さっきの27階のラウンジのところでもうそのまんまチェックアウトカウンターがあるんで、フロントに寄らなくてもできるわけです。で、あの降りようと思ったらね、じゃあどうもありがとうございましたって言ってチェックアウトしたらね、なんか私の目の前で何もしないのにエレベーターが開いたんですよ。多分そのチェックアウトのカウンターのところで遠隔でエレベーター呼べるんでしょうね。だからこれは楽だ。泊まったホテルの前景は、まあ、こんな感じだったわけですが、いいホテルでしたね。まあ、普段は高いんでね、僕もなかなかこういう駅直結のいいホテルってのは名古屋のマリオットぐらいしかあんま今までの泊まったことはないんですが、いろいろこういう素晴らしいところありますよということで、紹介できましたら、まあ面白かったらば何よりでございます。どうもありがとうございました。